ザードリーバリアンツダフネウィズダフネディレクターの金山圭介です。よろしくお願いします。ゲーム開発20年ちょっと、コンシューマーゲーム開発が10年ぐらいで、ドリコムに来ても十数年ぐらいですね。最近ではちょっとコンシューマータイトルのスマホ化などを主に取り組んだりしているという、そんな状態ですね。自分の中ではやっぱりプレイヤーごとの物語がゲームの中で生まれるっていうところがポイントかなと思っています。感激という意味での見るではなくて、プレイヤーがゲームプレイをしてその出来事が物語になるみたいな、なんかそこがやっぱり魅力的で、自分のパーティーを作るですとかも含めて、そのプレイヤーの数だけ物語とかが生まれる、そしてその先に感動が生まれるみたいな、そこがやっぱりポイントかなと思いますね。この辺が多分映画とかアニメとかにはない、そのゲームだけの本来のそのインタラクティブゲームの面白さなんじゃないかなと自分はそう捉えてるという感じですね。3D ダンジョン RPG の中でもマス目上のマップを移動して探索するタイプっていうことで 3D ダンジョン RPG と、今回は呼んでるんですけど、シンプルかつ分かりやすいゲーム性、そしてルールっていうところかなと思ってます。一マス一マスに凝縮された娯楽といいますか、なんかこう罠があったり敵が出たりイベントが発生したりが凝縮されてるっていうところが、最近で言うとタイムパフォーマンス的にも結構優れてるんじゃないかなと思ってまして、やっぱりオープンワールドタイプのゲームも流行ってると思うんですけれども、それとは対極に位置するジャンルだなと思ってまして、 3D ダンジョン RPG は魅力があるかなと思っている感じですね。派生タイトルとして、どう作るべきかの時にやっぱりウィザードリー1とか、1から5ってよく言われますけど、そことはちょっと違うものだなと思ったので、ウィズの本流ですね、これは大事にしたいので、その外伝的にしているということですね。今回ナンバリングではなく、そのウィザードリーバリアンツというタイトルをつけましたけど、それも要は異形のウィザードリーということで、ちょっと変わり種のウィザードリー、ウィザードリーだけどウィザードリーじゃないみたいな、やっぱり今回のタイトルはそのユーザーの裾野を広げたいというのがやっぱりありまして、そのウィザードリーの派生タイトルとか、他社さんの 3D ダンジョン RPG とかでやられてたようなウィザードリーとは違う改変、遊びやすくとか大衆的にとか、一般化するみたいな、そこはやっぱり今回必要だなとは感じて、それでやっぱり外伝という位置にしたということになります。やっぱり 3D ダンジョン RPG、ジャンル的にはニッチで、あと今のウィザードリーのシリーズの IP のパワー的にも、正直まだコンシューマーとか売り切りタイトルでうまく回収計画が立てられないというのが辛いところで、期待の売り上げに予算を合わせると今度はちょっと低予算気味のタイトルになってしまうというのもあって、いろんな会社さんで 3D ダンジョン RPG 出されてると思うんですけれども、かなり皆さんカツカツにやられてて、ちょっと予算としては少し抑え気味で、やっぱりそれだとこのジャンル本来のその面白さをその現代のその多くの人たちに届けるにはちょっと難しいようには感じてまして、でその中で、うちのドリコムのその経験とか、自分の経験から、スマートフォンの運用モデルだったらできるんじゃないかっていうような活路を見出してるっていうのがやっぱり、大きいその今回の考え方のベースにはなっていますね。もちろんプレイしやすさっていうところでもスマートフォンにはあるかなと思ってます。ウィザードリースマートフォンで出しますっていうと、ソシャゲかみたいに言われて、ソーシャル性はもちろん楽しい部分としてはあると思うんですけど、別にその、いわゆるソシャゲっぽく作りたいというよりは、スマートフォンっていうのがやっぱ皆さん持ってる端末で一番多く普及してるゲームハードっていうことになると思うんですね。でもうウィザードリーのファンの方もお年も、自分も含めて結構お年も召して、なかなかそのゲームハード買ってモニターを用意して、あるいはリビングのモニターを占有して遊ぼうみたいな年齢とか立場の方もちょっと少なくなって来られてるんじゃないかなと思って、そういう意味でやっぱりスマートフォンで遊べるっていうのはすごいことだなと思ってるんですよね。
なのでそのスマートフォン横持ち縦持ち論争みたいなのもあるんですけど、やっぱりそれも縦持ちでプレイできるようにしてるのはやっぱりそういうところからより多くの人が遊びやすくウィザードリーを楽しんでほしいみたいなところからやっぱり選んでるというそういう背景がありますね。やっぱり本作のそのベースとして最初にこだわってる部分はRPG とは何かっていうところなんですよね。ロールプレイングゲームと略ですけれども、もともとの原理はやっぱり役割になりきって遊ぶゲームみたいな、そういうところだったと思うんですね。例えば主人公が自分以外に画面の中にいて、その人の活躍を見つつ楽しむゲームっていうのを見る RPG だとしたら、今回はやっぱり主観体験の徹底をしてるんですけど、要は主人公っていうのは自分自身でそのモニターの向こうにはいないっていう状態で、モニターのこっち側の自分こそ勇者っていう、そこにやっぱりこだわりを持っていきたいなという、そこが今回の企画の原点ではありますね。自分だけの冒険を味わえるゲーム、それがウィズ・ダフネである。自分の選んだ仲間たちと一緒にその未開の地に挑んでいく緊張感を味わって、そして自分の力で謎を解いていく。で、自分のやり方で世界を救う、救ったり、選択肢によっては救えなかったりバッドエンドだったりとかも含めて、そういうのを全部体験できる、それがウィザードリーなんじゃないかと思っている。今回ウィズ・ダフネっていうのはその今の主流に対してはやっぱり挑戦的なタイトルではあるんですよね。多くの人は多分こういうタイトルにはちょっと馴染めない可能性はあるんですけれども、一部の方には刺さって歓迎されるんじゃないかなと思って作っているという状況ですね。はい、今回もやっぱりストーリー、これはユーザーの主観体験の徹底のために使われているということになります。で、一つがウィズ・ダフネ見る RPG じゃなく、そのユーザー自身が主役の RPG ですので、シナリオの選択、そして行動の結果結末が変わる、世界を救うこともできるし、あるいは世界が不幸な結末を迎えてしまうかもしれないみたいな、そういう体験にしていきたい。アニメとか映画とか漫画にはできない、ゲームにしかできないこと、それを今回提供したいと思っている、そういう意図があります。尾崎祐介さんですね。やっぱり今回のタイトルで一番に裾野を広げたいという意図がありましたので、多くのユーザーさんにアピールできるキャラクターを用意したいなというのがありました。このウィザードリー、ウィズ・ダフネのその世界、ちょっと重厚ドロドロしたような世界の中で、やっぱそこに清涼剤になってくれるようなそのキャラクターですね。そういったデザインを上げてくださって、相当手応えは感じているところですね。寺田克也さん、武神シリーズのファンの方はご存知かと思うんですけれども、武神のデザインをされていて、その小崎さんの清涼感に対して、ウィズ・ダフネ、ウィザードリーの重厚感、これを体現するためには寺田克也さんだな。我々がお送りした設定を解釈して、そのウィズ・ダフネの世界でこのキャラクターを生み出して、どういう動きをするのか、どういう習性なのかを作られた上で最後に絵にしていただいているという、そういうのを感じますね。竹本仁さんに賛同をお願いしてます。で、今回のウィズ・ダフネ、やっぱりウィズでありながら、外伝としての斬新さも欲しいということで、やっぱ正統派で重厚なものを作れるけど、かつ前衛的なエッジも立てられる方みたいな、ちょっと難しい注文になってしまうんですけれども、抑えるところは抑えてて、欲しかったものはもういただけてるのに、さらにエッジが立っていて新しいみたいなサウンドになったかなと思います。開発開始のお知らせをしたのが2020年ぐらいだと思うんですけれども、もう足掛け4年間ぐらい、プロトタイピングから、じっくりやらせていただいてますけど、その間
温かく見守っていただいて応援いただいて本当にありがとうございます。特にクローズドベータテスト CBT にご協力いただいたことも非常に感謝しています。 CBT 開発一同でかなりおっかなびっくり出していたところがありまして、こんな感じのウィザードリーで本当にいいんでしょうか、大丈夫でしょうかみたいなちょっとおっかなびっくりだったんですけど、結果もちろん賛否いただいたというのはあるんですけれども、多くの方々が、こういうウィザードリーもありなんじゃない、いいんじゃないっていうような反応をいただいて、それでほっとして、良かったという。やっぱり CBT でこのウィズダフネ好んでくれる人がいるんだっていうのが分かって、でもそういう人たちが早くリリースしてっていうようなことももちろんいただいたんですけれども、同時にフィードバックをいろいろいただけたんですね。楽しいけどもっとこうした方がいい、こうしてよっていう。でそうしたらやっぱり我々としてはそのウィズダフネを好んでくれる人は少なくとも満足して遊び続けていただけるようにしなくてはっていうところで、いただいたフィードバックをできる限り何とかしたいと念を入れていたら遅くなってしまったという。クローズドベータテストも楽しんでいただけた方は多分あれは11日間か10日間ぐらいだったんですけど、楽しかった部分はあったとは思うんですけれども、じゃあ長く遊んでもらってそのままずっとファンになってもらえるのかどうかっていうのはやっぱりその CBT 以降も課題でして、そこに対して主に取り組んでるのが今という状況ですね。ヒットさせたいですが稼ぎたいわけではないっていうと嘘になるかもしれないんですけど、別にこのウィズダフネで大儲けしたいっていうことではないんですよ。売り上げはやっぱりあくまで手段でしかなくて、やっぱりこのウィズダフネをタイトルとして安定継続させるための手段として売り上げは必要っていう、そういう状態なんですね。なので稼ぐというよりは最終目的としてはやっぱり皆さんに楽しんでもらって、でウィズダフネタイトルが継続して、で最終的にウィザードリーが生きた IP になっていくっていう、そういうきっかけにするためにヒットさせたいっていう、そういう順番ではあるんですね。やっぱりこの 3D ダンジョン RPG としての、スタンダードに対してあの手この手でその期待を超えるように、驚きに満ちた冒険になるようにチーム一度屍になりながら頑張ってるという、そんな状況であと少し頑張っていきます。ウィズダフネ完成した暁には皆さんプレイいただいて、その先にウィザードリーシリーズの盛り上がりユーザーさんと一緒に作っていければなと思っております。よろしくお願いいたします。